風が追加飛んできましてよ。このマグネットがピラーってして。このマグネット弱いですからね。後ろの人がどんだけキャッチできるかや。頼みますよ。何が飛んでくるんですか。嫌な企画やったよね。そうそう。ロードサービス案件が発生するから。ちょっとご機嫌斜めです。何もしてないのに今エンジン止まりましたけど。台風の日に乗るなよな、こんな日に。って五郎隊が言ってるよ。おじいちゃんだから。はい、大分県入りました。いただきましたって言うてる。いつもの。全然聞こえん。ロボットボイスやけど。あとさっき言ったのは、トンネルで涼しいなと思ったらタック全開やった。さっきのうんこの時のまま。出すやん、お前。最近のね、海岸線も考えたけど、風が鬼のように強いやろうなと思ってね。もうざっくり行かれるとこやったね。うわ、すごい。なんかこの辺だけ降ってない感じがする。雲的に降りそうだと思うんですよね。やばい。もう時間の問題。これは。このまんま雨につく感じ。まだわからんけど。マジ携帯外してこうかな。途中で多分北上はするけど、今東向いてるけどね。北上していけば逃れれるかもしれない。演出すごいとこ入ってきました。自宅やろ、自宅。別府市いただきました。もうその隣、そこは山並み。さぎり台に行くやつですっけ、これ。そうですよね。山並みで。これ右に行くと志田加古キャンプ場。あ、これを右ですか。そうそう。へえ。あれでしたっけ、キャンプ場。そう。この前来た時、ここが一番土砂降りでしたけどね。もう前が見えんぐらいって言ったもんね。本当にすごかったです。エアコン壊れてくるまで。途中で壊れたとやろ、あれ。途中で、そうですね。結構早い段階で、八代ぐらいでも壊れました。八代。途中でやっちゃう。そう、だいぶつれえね、それね。かなりやばかったです。おー、ちょうど通りよる。モノレールって言おうとした。ロープウェイ。お、いいね、別府湾が見えた。あれ、あそこから見たらいいやろね。ロープウェイから見たら。いや、雨乗り切ったよ、これ。完璧。今からじゃないですか、これ。完璧でもやり過ごしたよ、多分。
けど、もうそれてますもんね。ここから先多分ないよ、雨は。完全にやり過ごしたぜ。ああ、湯煙だくなってきたね。すげえ。うん、温泉の匂いがしてきた。神田は温泉。400メーターで左です。はーい。すげえもう湯煙が。地獄やから。本当ですよね。うん。あ、止まった。結構テクニックがいる曲がり方だよね。なかなかで。おい、ぶつかったいや、エアやろ、エア。エアブレーキのエア。結構な勢いでぶつかった音で光ってます。バシーン言うて。シャッター力いっぱい閉めた。そこのね、あそこ右、そこ右。それ駐車場で書いてねえか、地獄虫の。これ、あ、これか。うんうん、それ。これ。これ駐車していいんですかね、これで。うん。いいよ、いいよ。地あ、獄虫。奥もありますけど。うん、奥かな、奥。これ言うたんす。了解でーす。一番奥に。あら、バイクあるけどね、ここ。駐車スペース。なんていうこと？温泉上から落としてね。上から落としてんの、なんすかこれ。わからん、ジョーカー？はい、来ました。出ました。いいえ。あとは宿に行くだけ。酒が飲める、酒が飲める。酒が飲めるぞふぅ。早く来たいですね。プシュ行きたいな、プシュ。お、いいね、ディープなとこ入ってきたよ、これ。よしよし。あ、あった、これ。オッケー。車来た。車来た。それに曲がるとこ。でですけどね。あ、ほんと。これ、止める場所あるんですか？わからん。ちょっと一回端に寄せよう。こっちに寄せとこう。はい、今日はお疲れ様でした。